コメッコ探偵団。ふふ、また会えたね。ようこそ、謎が謎呼ぶビューティフルワールドへ。前回の事件、実に予想外だったでしょ。さすがの私も驚いた。でも今度のはもっとすごい。キーワードは愛。そう、愛があるから人は狂う。今回無残な結末を迎えたのは残念だった。いつまでも忘れることはない。真実と胃袋はいつも一つ。すみません、ここで困りごとを解決してくれるって聞いたんですけど。みんな行くぞ。せーの、我らコメッコ探偵団。あ、急に何ですか。我が名はコメッコ。ゴーマ族随一の魔性の妹にして名探偵と歌われし者。その名探偵の相棒ミーア。何か相談があるようですね。私たちに任せてください。それでは。わかった、謎はすべて解けた。まだ何も言ってないのに。じゃあミーアもわかったぞ。二人とも、推理っていうのはそういうものじゃないと思うんだけど。シエロお姉ちゃんが困ってる理由は、ズバリ、お姉ちゃんが困っているのは腹が減ってるからだ。そうなのか。なら、ミーアのとこで採れた野菜食うか。ほら、遠慮すんな。ありがとうございます。でも困ってるのはお腹が減ってるからではなくてですね。きっと恐ろしくショックなことがあったんだよ。それが何かを推理するのでは。ショックなことはありましたけど、ごめんなさい。やっぱり他のところで相談しようかと。待ってください。すみません、少しふざけすぎました。私たちは難事件を解決したこともあるので安心してください。そうなんですか。それなら頼もしいかも。ちなみにミーアが食べたことを忘れてた肉を本当は食べてたってみんなのおかげで思い出せた事件だったんだ。分かってもらえたみたい。じゃあ詳しい話を聞く。本当に大丈夫なのかな。とにかく少しだけでもアクセルハーツの人の力になれるならすごく嬉しいし、お願いします。聞き取りです。ファンの方へのプレゼント企画。はい、応援してくれる皆さんに感謝をということで、ショーの参加者に私物のプレゼント企画をしたんですが。前回のショーですよね。もちろん私も応募しました。なんかもらえたのか。ううん、外れちゃったから何も。ショーに30回参加して応募券1枚もらえるって企画だったから1回しか応募できなかったし。さすがカズマさん、考えることがえげつないですね。そのプレゼント企画が終わってから事件が起こったんです。誰か死んだ。いえ、死んだりはしてないです。実はですね、シエロお姉ちゃんが語った言葉、それがあんなことにつながるとはこの時は思わなかった。このスバ、予告状ですか。これは穏やかではありませんね。はい、私物が当たった貴族の方の屋敷に送られてきたのがこれなんですけど。
紙質やデザイン残ってるけど、なんか不気味ね。そう？なかなかかっこいいと思う。米子探偵団も同じようなのを作ろう。探偵が予告状を出すことなんてあるのか？この日に必ず解決するみたいな感じですかね。なんだかすごそう。話がそれてますよ。何が書いてあるか読んでみましょう。シエロちゃんの手袋を手に入れた憎き貴族へ。一週間後の深夜、シエロちゃんの手袋をもらい受ける。これは脅しではない。心するように。怪盗ハーツより。怪盗ハーツって誰？ライバルの出現。探偵の血が騒ぐ。僕の手袋のせいでこんなことになるなんて、貴族の方にも申し訳なくって。悪いのは怪盗ハーツとかいう人ですよ。同じファンとして絶対に許せないわ。我ら米っ子探偵団の出番、任せて。まずはこの怪盗ハーツってやつが誰なのかを推理するぞ。手がかりは今のところ予告書のみ。これからわかることは。このかっこいい予告状、間違いない。犯人はおしゃれだ。それよりも怪盗ハーツがシエロさんに執着してるのが気になるんですけど。執着？あ、そうか。犯人はシエロ姉ちゃんの過激なファンに違いない。私もそうだと思う。そうじゃなきゃプレゼントを人から奪おうなんてしないはずだし。厄介なファンがいたものですね。姉ちゃんが言ってた、これも有名税ってやつ。シエロさん、過激なファンと聞いて心当たりはありませんか？そう言われると多分あの人ですかね。よし、それならそいつをとっ捕まえに行くぞ。待って、証拠もないのにそんなことをしていいの？うん、それが米っ子探偵団。ここは罠を張る。私にいい考えがある。予告日に貴族の家に行こう。本当に手袋を机の上に置くだけでいいんでしょうか？大丈夫、きっとうまくいくな、米っ子。怪盗ハーツはまだです。やはり警戒されてるのかもしれません。そっか、じゃあもうちょっと寝かせて。まだ寝るんですか？それなら僕たちだけで何とかしないと。うわあ、かかったぞ。鶏肉を捕まえるときと同じ方法、うまくいった。これは上から檻が下ろされる仕組みか。考えたな。明らかに罠とは思っていたさ。しかしそこにシエロちゃんの私物があるのなら、行かないわけにはいかない。この声、まさか。やっぱりあなただったんですね。ついに姿を現した怪盗ハーツ。そのあまりにも予想外な正体に私たちは戦慄した。このスバー、犯人はお前だったのか。こいつはこんなことをするなんて、同じファンとして許せないわ。おお、ユンユンがこんなに怒るなんて。誰ですか、それ。
の里にいるニート、どうしようもないやつ。なんで今ブッコロリーさんの名前が。よく見て、コメコちゃん。やっぱり、あなただったんですね、チャーリーさん。あまりにも予想外な正体で、皆さん驚かれているようですね。いえ、うすうす分かってましたけど。お前、どうしてこんなことした？どうして？決まってるじゃないか！シエロちゃんの一番のファンであるこの俺を差し置いて、私物のプレゼント企画なんて許せない！しかも握手用の手袋！羨ましい、妬ましい！俺は何をどうしても参加できないというのに。どうしてだ？ショーに行けばいいだけじゃないのか？この前、カズマさんから出禁にされたんですよ。これ以上、ファンの皆さんに迷惑はかけられないからって。こんなにも愛しているのに、ただこの思いに身を焦がすことしかできないなんて、運命は残酷だ。出禁になったことで、さらに過激になるなんて。チャーリーさん、もうこんなことはやめてください。久しぶりに聞いたシエロちゃんの声。もはや手袋などでは満足できん。かくなる上は、シエロちゃんを我が手に。そして二人で末永く幸せに暮らすのだ。させない。コメッコ探偵団の力を見せるとき、推理の力でお前を倒す。面白い。推理などの力でこの俺を止められるとでも。やあ、これが推理の力。推理では全然ないと思いますけどね。潔く引くとしよう。ただシエロちゃん。はい。最近少しばかりパフォーマンスの質が落ちているらしいね。そんな手抜きのシエロちゃんは見たくないし、もっと真剣に。いやー、もう帰るならさっさとどっか行け。それではシエロちゃん、さよなら。怪盗ハーツ、強敵だった。でも人の心に欲がある限り、第2第3の怪盗ハーツが現れるだろう。困ったファンには気をつけないとね。ありがとうございます、コメッコ探偵団の皆さん。礼には及ばない。それよりも報酬をいただこうか。はい。あの、本当にご飯をご馳走するだけでいいんですか？もちろん。ご飯はみんなで食べた方が美味しい。みんな、お腹いっぱい食べよう。はーい。シエロ姉ちゃんにご馳走してもらった肉はとてもうまかった。はあ、また食べたくなってきちゃった。今回は愛が引き起こした悲しき事件。そう、愛ゆえに人は。おっと、そろそろ時間。次の謎は、胃袋がいっぱいになった後で。それでは。このそば。どうして僕の手袋が狙われるんでしょうか。予告状まで送ってくるなんて、手の込んだこともしますね。コメッコ探偵団の皆さん、どうか怪盗を捕まえてください。手がかりを集めていけば真実への道は開けるはずです。気になったことはどんどんメモしていきましょう。